の辺でターンして。本当にゴロが下がったときは天文台の前まで行っちゃダメだからね。やっぱり見えなくなるからね。テイクオフの同高度だったら天文台の前まで行ってもいいけど、それ以上下がったら行かないでください。だから見えなくなる。テイクオフ取れますか？テイクオフの風教えて。はい、テイクオフですけども、風は相変わらずやっぱり4メーター前後、上の風見も真横です。はい、了解。この高さだったらいいかな。